皆さんこんにちは。プラナフォレストチャンネルの東エマです。この録音をしているのは12月14日の月曜日なんですけれども、明日15日はいて座のね、新月なんですけれども、この新月から、12月22日の冬至ですね、木星と土星が水亀座の0度で重なるグレートコンジャンクション、この日から、そして2021年に向けて、今までの自分自身の環境の見直し、人間関係とか、あとそうですね、暮らしの中にあるこう無駄なものですよね、物質的な、それらに対してしっかりと断捨離をしていく。人間関係においてはこう付き合い方とか、その人との関係性、今ちょっと難しいなと感じていたりとか、その人との関係が自分に対してあまりいい影響を与えていないんじゃないかなっていうような関係がもしある場合は、その人との関係性をしっかりと見直して離れるべき、距離を取るべき、そういうふうに自分自身でこう見極めていく、そしてね、ゆっくりと準備していく、そういうことがやっぱり必要になってくると思います。今日は私たちが環境から受ける影響についてお話ししていこうと思います。というのは、どういった環境に自分自身身を置くかは、その人の運命を決めるとても大切な要素になってくるんですよね。今日は新しい時代、風の時代に向けて、私たちが環境からどのように精神的、身体的、そして霊的な影響を受けるか、そういったことを話していきたいと思います。育った家庭とか、その地域ですよね、そういった環境の違いっていうのは、それぞれみんな違ったカルマとかオリジナルの個性っていうのを持っていますけれども、そういったものに環境の違いがこう加わることによって、身体的な部分であったりとか、精神的な部分、そして霊的な部分に影響を与えて、その人個人を形成していくんですよね。例えば小さい頃の食生活、食習慣っていうのは、お母さんの価値観、あるいはその育った家庭の価値観によって、日常的に食べるものっていうのは変わってきますよね。そしてそういった日常的に摂取するもの、体の中に取り入れるものによって、健康状態っていうのはやっぱり変わってきます。つまり食生活によって私たちは身体的な影響をまず受けるわけですよね。そしてお父さんとかお母さん、両親や育った環境にこういる人、長い時間関わる大人たちの精神状態にも私たちはこう影響を受けるわけですよね。例えば常にその人がもともと持っている個性とか、小さい時にこう無自覚にやっていることですよね、そういったことを常に否定されるとか、あとはとてもきつい束縛の中に育つ、そうするとやっぱり少しずつ自分自身を評価する時において自己否定っていうのが強くなる、言い換えると自己肯定感がやっぱりこう弱くなる、低くなっていくんですよね。で、反対に常にポジティブで前向きなエネルギーの中で育つ、例えば何をやっても両親はそれを肯定してくれたりとか、そしてこう比較的こうね、いろんなことを自由にさせてくれる環境で育つと、やっぱりこの束縛がない分、伸び伸びとね、自己肯定感っていうのをそれほど低くすることなく育つことができると思うんですよね。生まれる環境っていうのはやっぱり過去性、今までに自分自身が作ってきたカルマが大きく影響していますし、どんな両親のところに生まれるかは、占星術の観点から言っても、このね、3次元の世界に降りてくる前、降りてくるっていうか、
肉体を持つ前ですよね。その前にこの魂、私たちは魂の存在で、その魂が今世、この人生で何を学びたいか、どういったことを経験したいか、そしてそういう学ぶテーマとか経験すること、それはね、時にはすごく難しいテーマを持ってくる時もあるし、反対にこうどっちかっていうとこう難しいことよりも人生楽しむみたいなことをテーマに生まれてくる人もいるんですけども、そのテーマに良し悪しとかね、そういうのはなくて、みんなそれぞれ経験したいこと、人生においてこの肉体を持って何を学びたいかっていうのはそれぞれ違うわけですよね。そういったテーマをしっかりと持って、合わせて、それに合わせて肉体とか環境を選んでいるので、それはそれでね、どんなに難しいテーマがやってきたりとか、厳しい両親とかそういうもとに生まれたとしても必要な経験なので、それはそれでいいんですよね。いいっていうか、まあそれをしたかったんですよね。先生術の個人セッションでは生年月日と、あと生まれた時間ですよね、そして生まれた場所をお聞きして、その人の生まれた時のホロスコープを出すんですけれども、自分自身を表す太陽とか、自分の感情とか心、潜在意識を表す月と、冥王星とかがね、厳しい角度で結ばれていたりとか、あとそうですね、4ハウスっていう家庭とかホッとできる場所みたいなことを司る場所に、火星というね、結構アグレッシブで強い戦いのエネルギーがある星、天体が入っていたりすると、家庭内がちょっと居心地が良くなかったりとか、あとそうですね、父親とか母親との関係に難しさを感じたりとか、そしてそれがインナーチャイルドの傷になったりすることもあるんですけども、それもその経験を通じて魂が成長していくので、とてもそれはね、大切な経験になってくるんですよね。大切なのは自分の人生のテーマ、こう進んでいきたい道ですよね。そういったものに自分自身がしっかり気づいた後、テーマがクリアになった後の環境や人間関係の構築なんですね。で、これはなぜかというと、私たちの思考とか習慣というのは環境によって強く影響されるからなんですよね。私たちの思考のパターンとか、こう思い癖ですよね。何かがあった時に、ついネガティブな思考をしてしまうか、あるいはポジティブに捉えるか、そういったパターンですよね。その思考っていうのは環境から影響を受けていますし、で、私たちの行動とか、習慣っていうのは思考によって影響を受けてくる、決まってくるんですよね。そして思考や習慣に影響を強く与える環境において最も重要なのがやっぱり人間関係、どういう、人たちで構成されたコミュニティですよね。そういったところに身を置くかになってきます。で、私たちは意識的であっても無意識的であっても常にそばにいる人とか、いつも親しくしている人、そういった人たちの思考の影響を受けるんですよね。そういったそばにいる人たちがどういう考え方、思考のパターン、思い癖を持っているかっていうのは、ゆっくりとこう私たちのその考え方、思考の持ち方に強い影響力を持ってくる。例えば常にネガティブだったりとか、何に対しても否定的な思考とか習慣を持つ人、なんかね、人に対して攻撃的だったりとか、誰かの失敗とか荒探しをして上げ足を取るような人たちに囲まれていると、
いつの間にか自分もそういうなんか物事の見方が否定的でシニカルで、誰かの間違いを指摘してみたいな、そういうパターンに入っていく。なので自分自身が付き合う人、関わる人、どういった人たちで構成されたコミュニティであるかっていうのは相当慎重に選ぶ必要があるんですよね。で、どういったコミュニティ、友人関係、人間関係を築けばいいかなんですけども、それはその人が自分の人生に対してどういうゴール、どんなテーマを持っているのかをしっかりと知っていく必要があるんですよね。人生で進んでいきたい道とか、どういう仕事をどういう意識で取り組んでいきたいか、またはプライベートでどういうことに喜びを感じるか、どんなことをしていると幸せになるかっていうね、自分のこう心のパターン、心のパターンっていうか自分の、心を知る、言い換えると自分をしっかりと知っていくこと、それが分かればやっぱり関わる人たち、どういう人間関係を自分は求めているのか、選択するべきかっていうのが分かってくるんですよね。例えば私の場合を例にとっていくと、私の人生の最終的なゴールとかベースにあるテーマっていうのはやっぱり目覚めとか悟りとか霊的な成長を求めてるんですよね。なのでお酒を飲んですごく騒ぐとか、なんかこうあの人がこんなことをした、あんなことを言ったとか、外の世界のことにマインドを忙しくさせていたりとか、あと自分自身の欲望ですよね、所有欲とか、そういった欲望を放置してこういろんな感情に溺れたりとか、あとはその感情のアップダウンですよね、浮き沈みみたいな、そういうことに楽しみを見出す人との関わりっていうのはあんまり求めていないんですよね。さっきも言いましたけれども、占星術のセッションをしていてホロスコープを出すと、みんなね、いろんなテーマを持って、いろんなね、魂の目的、役割を持ってこの三次元物質世界にやってきているので、いろんな自分自身の欲望を満たしたいとか、いろんなことを楽しみたい、人生は遊びだみたいな人もいれば、すごくね、精神的なことに興味を持って霊的なこう意識を高めていきたいみたいな人もいて、それぞれのテーマにいいとか悪いとか、優れているとか劣っているとかっていうのはないんですよね。ただやっぱり自分の人生のテーマに合った環境っていうのを作り出した方が、スムーズにそのゴールとかテーマに向かって流れていくことができるんですよね。で、親しい人、存在を常に近くに感じていく相手っていうのは、私の場合はやっぱり憧れとか尊敬っていう感情、その人の考え方とかあり方とか、そうですね、感情との向き合い方、そういった全てにおいて学べたりとか、ああ素敵だなって単純に思えるような人がやっぱりいいんですよね。そしてどういったテーマを人生に対して持っているにしても、やっぱりね、人間関係においてはいつも周りに対して友好的で、そして調和的で前向きな人と付き合う方がいいんですよね。そして人間関係で最も影響を受ける、大きな影響を受けるのはやっぱり一緒にいる時間が長い人ですよね。例えばパートナーであったり、家族、あるいは仕事仲間とか友達ですよね。で、私たちはあまりこう深く関わらない赤の他人には影響をほとんど受けることはないんですよね。近い人、長く時間を過ごす人からやっぱりいい意味でも悪い意味でも影響を受ける、
そしてその受けた影響が自分自身の考え方、思考のパターンになって、考え方のパターンというのはその人の習慣を作り出すってことですよね。なんかネガティブな人の近くにいると、無意識にこうその人が持っているネガティブな感情みたいなのを感じることっていうのはあると思うんですよね。いつも人を批判したりとか、常に誰かの悪口を言う人と一緒にいてすごい疲れるなみたいな経験はあると思うんですよね。で、最初はね、疲れるだけで済むんだけど、嫌だなと思ったらその時点でしっかり意識して、そういう人たちとは距離を取っていく、離れていくってことをしないと、だんだんその人が持っているそのネガティブな波動に自分自身がどんどん影響を受けて、同じような人になっていくんですよね。環境から受けた影響によって思考の習慣、考え方のパターンは作られて、日々そういった思考を毎日こう繰り返すことによって、その思考っていうのが固定化されていくわけですよね。どんな思考を持つか、その大切さはマザーテレサも教えていますよね。考えていること、思考が言葉になっていく、で言葉は自分自身の行い、行動になっていく、そしてその行いは習慣化されて、習慣化されたこと、行いっていうのはその人の性格に影響を与えて、でその人の性格っていうのは結局運命を作っていきますよっていうふうに言ってますよね。つまり私たちの運命っていうのは、もともとの種である思考によって決まってくるわけですよね。そしてその思考は私たちの環境、人間関係を含めた環境から強い影響を受けるんですよね。だから環境を整える、人間関係をしっかりと見直すってことはとても大切になってくるんですよね。貧しくてこう治安の悪い地域には、やっぱりこう暴力的で攻撃的な思考とか行動パターンが増えるし、その反対も同じことが言えるんですよね。どっちがいいとか悪いとかじゃなくて、自分が何を求めてるかっていうのがやっぱり常に大切になってくると思います。そして私たち人間っていうのは流される性質を持っている。で、流される人っていうのは意識がネガティブな状態にある。そして明確な人生のゴール、テーマ、目標っていうのがないんですよね。なので自分自身の意識っていうのをしっかりと取り戻して、自分自身がもともと持っているポジティブな思考、そういったものを助長してくれるいい環境を選ぶ必要がある。そして人生に対して明確な目標とか、こうなっていきたいゴール、自分自身の役割とかテーマ、そういったものに気づいていくと、自分自身にとって必要な人間関係、そして不必要な人間関係っていうのはかなりクリアになってくるんですよね。で、私の場合はヨガとかの精神的な活動、霊的な成長を高めるための生き方、そういったものをやっぱりテーマにしているので、ゴールにシンプルにね、こう進んでいく、向かっていくことができる人間関係とか環境を作り出すようにしています。ただこう良くない習慣が出てきたりとか、好ましくない感情のパターンっていうのは出てくる時っていうのはあるんですけども、それはね、私たちの感情、心の状態っていうのは常に変化していくので、それは仕方ないんですよね。で、いつも言っていますけども、その感情自身を自分と思わない、感情は感情であって移り変わっていくもの、それをしっかりと理解して、あ、ネガティブになってるなとか、ちょっと感情的に
乱れてるなとか、不安が強くなってるとか、いろんなパターンがありますよね。そういった時は一度その感情、心をしっかりと見ていって、で軸を元に戻していく。そして自分のゴールとかテーマを改めて思い出していく。そして自分の心、環境を整える工夫をしていくこと。で、人生の目的とか魂の、テーマっていうのがみんな違うから、この世界は成り立っている。精神的な成長だけを求めている人だけだったら、物質面、経済面での発展っていうのは世界はしなくなってしまうし、ちゃんと調和取れてるんですよね。だから社会的な成功とか物質的、経済的な豊かさを求める人は、しっかりと自分のそのカルマを満たすために、カルマを満たすためっていうか、自分のカルマに沿って、そして自分の欲求、純粋な欲求、目的を満たすための思考のパターン、そして環境っていうのを作り出していく。そして経済的な発展、物質的な豊かさ、そういったことをテーマにしている人だけに世界がこう偏ってしまったら、今度はこう人間の利益だけを考えて、環境とか自然界、動物界に対してすごくこう負担をかけるような世界になってしまいますよね。でもやっぱりそこには環境問題に対して人生を捧げる人、こう動物の権利とか、そういった様々なエシカルな持続可能な世界を作っていくためにはどうすればいいのかっていうふうなことにテーマを持って活動する、そういうことを人生のテーマにする人もしっかりと出てくるわけですよね。今日は私たちが環境から受ける影響についてお話ししたんですけれども、やっぱりどういう環境に暮らすか、身を置くかは運命を決める大切な要素になってきますから、このタイミングで一度自分自身の人生のテーマ、どういう未来を生きていきたいか、どういったゴールを自分自身は求めているのかっていうことにちょっと意識的になってみることによって、必要な人間関係、どういう環境にいることが大切なのかっていうのが見えてくると思います。今日も最後までお聞きくださってありがとうございました。また次の放送でお会いしましょう。プラナフォレストチャンネルでした。